コーラ結婚して家族に聞いてみるわ今から LINE で。やっほー、ただいまー。あ、香川県だ。研究生ツアーどうでしたか？暑いよ、暑い。アイルトン佐藤さん、ラブありがとう。暑いよ。そうなの、帰ったの。メール、ちょっと目頭ほじくってごめんなさい。目頭ほじくってごめんなさい。とはミキヤくん、バラありがとう。ほっぺ赤くて可愛い。え、でしょ、これママのチークを塗ったのでもらって帰ってきた。ママの紫のチークとちょっとなんかベージュのチークを合わせたらこんな感じになって、ちょっと可愛い。でも普通に暑い今。はしもっちゃん、たい焼きありがとう。色っぽいな。色っぽいなって言われるのめっちゃ面白いんだけど。もう帰ってきたの。最近だいぶ工藤が好き、大好きやん。はしもっちゃん、たい焼きありがとう。明日は大阪でマッチョる。マッチョ？マッチョって仮パク？うん、ママにちゃんともらっていいって聞いた。もういい、イエー、家です。そわそわしちゃう今、本当に今帰ってきた。 Good evening Super Spider-Man。 Hi Good evening。暑い。サンソンさん、ハートありがとう。お家帰ってきたらさ、もうめっちゃなんか、なんかテレ、もうもわもわでさ、空気が。だからびっくりしてさ、とりあえず2分3分5分ぐらい、どれ2分3分5分ぐらい部屋の換気してみた。そしたら涼しい、割と外涼しいからさ。一個お疲れありがとう。お疲れ様。暑い今、めっちゃ暑い、汗かいてる。テレレレレ、え、私、はあ、お腹いっぱいですよ。なんか家暑い。リコチャージして。窓閉め切ったらさ、そうだから今23度だよ、エアコンで。頑張ってる。確かにあんまり配信来てなかったイメージ。小人さん、イエーありがとう。葵さん、ココナットジュースありがとう。ココナット、ココナット。ちょっと風ね、え、全然吹いてないけど、ん、窓と玄関バーって開けてプーってしたら割となんか風吹いてきた、涼しい風が。だからいい感じよ。江戸っ子風ちゃん、かわいい、ありがとう。ただいま。明日頑張ろうって思ったよ。明日っていうかもうこれからも。もうね、珍しいんですよ、工藤家の中では。そんな兄弟3人も1日に揃うことなんて珍しいんですよ。そう、風の道を作ったの。ほら、よかった。追い風吹かして。お仕事なの？明日からまた？明日からまたお仕事？日曜日？頑張って。土曜やん。ね、カニすごかった。みんなのおかげのカニよ。扇風機持ってないのだから。フフフフする、みんな。そう、フフした。そうして、うちの風盆休みないの。チコ太郎だよ、みんな。ヤッホー。もうさ、寝たよね私さ、今朝さ。昨日はもう1時ぐらいまでにはもうお布団入ってたので、もうグースカピーすぐ寝て、
でそれで朝起きたらあなんか涼しいしみたいな、明るくないしあまだ7時とか8時とかかなみたいな風に思って、ママおはようみたいな感じ、今何時って聞いたら、ん11時5分だよ、え知らないよそんなの11時5分だった、でも10時間ぐらい寝てたんだ、いっぱい寝れてよかった、最近全然寝つけなかったからさ11時5分に起きました今日は、そうリラックスできた。みずきさん結婚して、ちょっとじゃあ家族の LINE で聞いとくわ、でももうめっちゃ渋滞してるよそうなの、昼やったで昼ご飯、昼ご飯朝ご飯、私の中で朝ご飯食べて、でなんかいろいろ準備して、準備しながらそう家に持って帰るものとか、あママのおかげであのニトリの N クールの極冷や極冷極涼をゲットしたので今夜からそれそっちで寝ます嬉しい、僕より早起き、僕は11時7分に起きて2分早起き面白い、そうそれそれいいパフォーマンスするよ、どうしよう今日で気緩んでなんかみたいな、目より見ながら踊るみたいな、最悪、大丈夫だよ私はプロなのなんでみんな心の安らぎだよ、湯がえたね嬉しいね、えだって私結構なんかちょっと寂しがり屋だから、結構今すごい喪失感なんだよ、寂しがり屋だから私ってそんな人だったっけ、そうだから今結構喪失感あるけど、でもみんなとこうやってお話できるからまだ寂しくない、アイルトン佐藤さんラブラブありがとう、うん心がざわざわしてるんだよ最近、ちょっとね好きな人できたから、違うよ心がざわざわしてる、おうちに一人広島家族も友達もいない悲しいこと歌うや、悲しい歌や、はしもちゃんラブありがとう、アイルトン佐藤さんラブありがとう、青江さんも音符ありがとう、優しいノーアラーム6時起きは偉くない、偉すぎる、お耳かわゆい、やったやったー、甘え上手になりましたな寂しくないように支えるで、優しい、みんな今日はそうだよ、ネックレス、そう昨日なんか服着てあれなんか首元寂しいなって思ったからママのネックレスをつけた、ちなみにちゃん昨日の服だけどちゃんと洗濯してる、ママにその日の夜ママ洗濯してくれない、下のジーンズも中に着てるものも同じものだけどちゃんと洗濯してるそうそうな、実家って落ち着くよね、美味しいご飯だし、はしもっちゃん結婚してな、18時のチャイムが鳴り始めた結婚はちょママに聞いてみるけ、マッチョレマッチョレ、ようやく会えたね嬉しいね、そうすぐ乾くから、ねっちゃんお、ねっちゃん鳥さんありがとう、フォーユーさん何よりです、ありがとう、バラねっちゃんイエーイありがとう、たかゆきさんかわいいありがとう、ねママコリ洗濯ありがとうだよさすがいつも洗濯してるアイドル、いや私は今あれが食べたい、あれは食べたくない、その私は今乾燥機付きドラム缶洗濯機が欲しい、今は乾燥機もついてないドラム缶でもない洗濯機、ねっちゃん
レインボースターありがとう。故郷も誰か誰も会ってないね。ねっちゃんかわいいもありがとう。あれ食欲ね、ドラム缶じゃないっけ、あれドラム缶じゃないっけ、ドラム缶式洗濯機じゃないっけ、ドラム缶、ドラム缶は食べんけどさ、ドラム缶洗濯機、ドラム式、ドラム洗濯機、ドラム式か、ドラム缶とドラム式じゃ全然違うか。食欲だだもね。ドラム式かね、乾燥機あったらさいいじゃんね。あとは食洗機も欲しい。でもここよりもっと広いお家にも住みたい。欲望の女。しんいちさんハートありがとう。え、相変わらず斜めってるね。みんなさ見ててなんか不思議に思わないかな。ちょっとさ顔丸くない？ちょっとむくんでるかも。でも昨日のそのむくみをちょっと残してるかもしれない。ドラム缶じゃなかった。乾燥機はやっぱりガスがいいの？ガス爆発発。斜めの画角に慣れたって。ドラムで叩いてるって。あ、電気代すごいんだ。追い焚きも欲しい。え、あの私のお家、このお家のお風呂はなんか全然あのお風呂溜まったよって教えてくれないし、溜めてって言えないから、自分でお風呂溜めて自分でそれを切りに行かないといけない。それが大変ね。だからいつも溢れてる。燃えだけ機能欲しい。だってぬるいのに使ってるもん。確かに浴室乾燥いいね。私も浴室乾燥で乾かしてきたよ。ジュノラゴさん結婚して、結婚。ねっちゃんめっちゃ可愛い。ありがとう。なんかさっき、え、可愛い、めっちゃ。さっき前髪が短くなったようなって言われたけど、え、私も思う。なんか短くなった？でも短くなってないの。切ってない。短く感じるよね。りょうたくんラブラブありがとう。あふれるのありがちへの愛だけにしといて。他に何があふれるって？洗濯物なんて。うん、かわいいって嬉しい。前髪ね、短くなったように見えるけど全然短くなった。あ、沸かす、え、そっか、こうやって沸かしてたらもう熱湯になるんだ。ヤッシーさん、たい焼きありがとう。たい焼き剃ったんか、私がこうやって剃ったんか。私追い焚き機能ついてない。トゥルチュン、トゥルチュンでもない。え、マイカー公演開催、チケットで申し込んで。小人さんレインボースターありがとう、たくさんくれたね。え、後ろ、足の後ろかゆい、膝の裏や。ようやく会えた。え、皆さん聞いてください。なんと私あの推しの子見始めました。あのママがすごい推しの子大好きで、もう衝撃的に面白いって言ってたのよ。でそれでママあの確かに汗もかな。え、ちょっとさ今足、確かにもう足の裏も今洗いたい。そう、推しの子なんか、え、自分は長い髪切ったっていいじゃん、汗かいちゃったからか。そう、ママが面白いって言ってて、でそれでなんか兄もねすごい面白いから見た方がいいよ。なんか私は全話90分なんだって思って、長すぎる、それはちょっと見れないよって思ってたけど、最初90分だけでからの30
30らしいから、だから見てみようと思って、ちょっと今はちょうど今30分ぐらい経ったぐらい。ナンバーワンさん、たい焼きありがとう。え、私が推しの子一はかなりすごかった。そう、え、ママもお兄ちゃんも言ってた。で、私は漫画読んでたからなんとなくわかるけど、アニメでのその何が作画とかをちょっと楽しみたいなって思った。リコは完璧で究極の愛の本当？最近見始めたね。え、お揃いじゃん。なんかそういう感じ。あとはなんか兄がすごい YouTube 好きで、なんか面白い YouTube を全部教えてくれた。ね、やっぱ歌と、そうやっぱあの愛がどれだけ天才的なアイドル様かをアイドル様かをあの映像で見るのやっぱいいなって思った。え、リコちゃん出てきたのに、え、頑張って、早くにおねんねする、おねんねする。うん、小人さんイエーありがとう。橋本ちゃん結婚して、威嚇パー何、ごえもん風呂じゃないよねこれ。あ、絵かこれ、ごさえ、ごさごさもん風呂かと思った。ごさえもん風呂、左右の言うか、星が見えますかちょっとキラキラしてるかも。今葵さんハートありがとう。膝、え、ちょっとさ、今シャワーで足洗ってきていい？今日はサンダルを履いてたのでね、ちょっとサンダルで。え、リコチのこと歌ってると思った？私はさ、嘘でみんなのこと愛してるって嘘で積むキャリアじゃないよ私は心からみんなのこと愛してる。え、待って、鍵開けたままだった。ぶっそう。今のはお水を飲んで、貴族の皆さんこんにちは。今お水を飲んでプハーってした。あーって。ヤッホーみんな。元気がいいよ。息がいいよ。なんでこんなさ、私なんか斜めっとんかな。お、あ、やっぱほらちょっと斜め治ったんじゃない？足洗ってきた。好きな言葉は倍返し。そうだよ、倍返し。私の靴ずれ治ってきてる。そう、みんな聞いて。ちょっと待って、気づられた。ヤッホーヤッホーヤッホマルヤッホヤッホープハー。ハゲカパパちゃんハゲカパパちゃんありがとう。これマイク浦部さんミラボー一個ラブラブありがとう。一個イエーイもマイクもありがとうね。鍵開けたまんまだったあかんね。フォーユーさん千万両ありがとう。橋本ちゃんたい焼き、ヨーカノさんレインボースター、フォーユーさんバラありがとう。ハゲカポッパちゃんたい焼き、フォーユーさんハート、みずき結婚して、はは不在中に誰に投げたの、誰に言ってんの。ハゲカポッパちゃんたい焼きありがとう。浦部さんマイクありがとう。フォーユーさんマイクありがとう。
テイカーさんたい焼きありがとう、サンソンさんハートありがとう、浦部さんマイクありがとう、フォーユーさんたい焼きありがとう、浦部さんたい焼きありがとう、イッコーたい焼きありがとう、ポヤッキーさんたい焼きありがとう、サンソンさんマイクありがとう、ヤッシーさんマイクありがとう、ミキヤくんハートありがとう。やん、葵さんハートありがとう、天才的なアイドルだよって。本当にただいまブチギレリコちゃん。やっほー、出遅れてないよ、まだ始まったばっかり。ミキヤくんたい焼きありがとう、トモさんハートありがとう。え、今研究生ちゃんちょうどアンコールなんだ、ワンコール、アンコール発動しなよ、頑張ってアンコール行くぞー。しかもアンコールアンコール、え、アンコール行くぞおお、これ以上手を染めて足を洗う、え、その染めた手はどうなっちゃうの、ね、はい、ブーニフォー、グッナイト、ハブグッナイト。ニューヨークニキが多分行っちゃうんじゃない。え、そう、私靴ずれ、今めっちゃ靴ずれマンなんですけど、あのね、私さ、配信全然、配信めっちゃするよ今夜。え、あのさ、まつげかわいい、嬉しい、のれみおさんレインボースターありがとう。え、今あのさ、履いてる今お気に入りの靴があるんだよ、すごい厚底でこんな感じ、その靴この前履いたら、初めて履いてちょっと外歩きに行ったんよ、そしたらめっちゃ靴ずれしてめっちゃ痛かったんよ。でも今回3回目ぐらいあの子履くのだけど、だいぶ靴ずれ収まってきていい感じ。そう、なんか靴ずれする前に靴ずれしそうな場所にあの靴ずれ帽子のなんか絆創膏普通に履いてた、貼ってたんだよ。そう、それで靴ずれ押さえてたけど、今は裸足で貼っても履いても全然痛くなくなったから、いっぱい履いたらちょっとその靴がな馴染んできた私の足に、だからめっちゃ嬉しくてちょっといっぱい歩きたい。のりみおさんレインボースターありがとう。実家から帰ってきたよ。そう、もう24時間も実家にいなかったけど、あ、もうめちゃめちゃ良かったです。ちょっと今度はまた、今度また帰る。私がで兄もちょうど私と一緒のタイミングで、で帰ろうみたいな感じになって、私が新幹線のチケット買ってあげた。ああ、私が新幹線のチケット買ってあげた、ひも兄貴に。そう、収まってきたの、私の靴柔らかくなってきたのかな、分かんないけど嬉しい。うん、山口から歩いた。え、そう、小指、え、2日目にはもう痛みなくなった。え、靴ずれって痛いよね。日帰り、あら、京都府なのに仕事なの、貴族、ちょっと私ちょっと今日貴族だったよ。ドヤ顔。 You have a really nice laugh. はは。Nice laugh? やったね。え、爪が剥がれてた、なんで今10年後に赤、それ明かされたの。でも私も爪剥がれるんだ、どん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 伸びてもなんかうまく伸びないからちぎってる、その爪だけ毎回。ジョーレスさんたい焼きありがとう。ね、靴擦れって痛いよね。何が一番、え、なんかちょっと頭痛とか、頭痛、一時的な腹痛、腹痛ってそんなさ長くならんくない？なんかちょっとお腹の調子が悪い時とかめっちゃ痛くなるだけでさ、それが治ったら全然痛くないじゃん。でも頭痛とか一時的なその腹痛で靴擦れじゃない？第3位ぐらいに痛い。ズー
ーレスさん、たい焼きありがとう。浦部さんもたい焼きありがとう。美味しかった帰省だよ。美味しい帰省でした。うん。腹痛、でもさ、腹痛、腹壊した時のさ、あの周囲にお手洗いがない時とか、移動中とかもうあれじゃない、もう結構地獄じゃない。歯痛か、あー吐いたね。確かに昔痛かった、歯が痛い頃は。うん、え、頭痛とかしたらもうしんどくない？あ、赤切れとか痛そう、地味に痛そう。え、ささむけ、さ、逆むけささくれと逆むけが混じった。逆むけとかめっちゃ痛くない？今はないですね、よかった。私日焼けした？そんなことない、こんな色か。あー、尿路結石、確かにめっちゃ痛いらしいね。寝違えってかなり痛い。あと首つった時とかめっちゃ痛くない？息できんこうなる。やっほーみんな、わかる、口ずれできた。そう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 、傷口の上、さらに傷ついたらさ、もうこの上なく痛いよね。治り遅い、確かに。毛虫と蜂とクラゲに刺されるってもうどういうこと？When I was working one night, there was a customer sitting at a table that had a really amazing smile. Was it me? But it was me. 逆向けやばいね。Her smiles showed that she was really enjoying herself. That She is me. Anyway, so it was dazzled, but your laugh is kind of like that. A blonde-haired woman. This black dark hair is just dyed. My actual hair is blonde.Hair. Big kidding. I don't think you ever. Ah, so か your work. Right. Was she your crush? Did you like her? And I am pretty sure she's taller than you.God. Do you know how tall I am? Why you know it? え、そうだよ。新幹線とかさ、え、帰り激混み、え、行きは激混みだった。帰り全然。行きは激混みで、もうしょうがない。私自由席派なんですけど、あ、もうしょうがないって二人席のこっちになんかおとなしそうな男の子が座ってたから、いいや、もう次の駅だしみたいな。そう、ちょっとしか座んないから。そうだよね。あ、痛風、え、中耳炎も痛いの？三大痛みなんだ。痛風って大変だよね。喉つる？喉つるって何？え、首の筋に水泳の授業の時、中学校ぐらいかな、その時に泳いでたらピッて首つってめっちゃ痛かったもん。髪で皮膚切って、え、わかる。私さ、マジで絶対許さねえってやつがあってさ、隣の後ろの席の男の子、前の席の男の子と喧嘩してて、でそれでなんか、あ、後ろの席だ、こうやって渡したらさ、バシッと取られてさ、ピッて私の指が切られた。あーい、めっちゃ痛かった。私結構喧嘩しがちじゃない？その子も、あの、私がスイカ飛ばしで怒られた子です。めっちゃ面白い。え、逆向けちぎ、え、わかる、ちぎった時やばいでしょ。え、ジャパニーズレストラン？
she was just a customer. Mm-hmm. But I did try to call out her. You're good. すごい。え、筋トレしてる時に喉つるって何？あ、でも分かるかもしれん。え、でもここら辺つるよね、首とかの。ダンスと、え、め、え、なんか、あ、最後の曲なんだ。ナンバーワンさん、ありがとう、たい焼き。私がその男の子と喧嘩 したのは、あの、なんでなんだろうね、知らないけど、なんか喧嘩になって、私がなんかずっとその男の子の T シャツかなんか、え、中学校な、え、なんでだろう、なんかエディオの T シャツかなんか着てて、おエディオエディオみたいな、エディオみたいな感じになんかしつこくめっちゃいじってたら、それで怒られた。それから喧嘩が始まったのかな、よくわかんないけど、ずっとキレてた。なエディオンって言われたぐらいでキレる。でそれでその男の子となんか給食で班になったらさ、その男の子と隣の席になるので、班になって給食食べてて、その日スイカが出たんだよ。でそれでスイカペって食べてて、その男の子はスイカの種が一つもなかったわけだから、ラッキーとか言ってたら、でそれで私がスイカ普通に食べてて、そしたらペって飛ばしたら、と間違えて隣の席の男の子の方にスイカの種が飛んで、でそれで、あ、やばいってなって、で前の男の子はすごい静か、物静か、あんまり喋らないタイプなんだけど、え、やべえじゃんみたいな感じの顔で見てきて、やばいねみたいな感じにちょっと目くばせしてたらバレて、え、なんかスイカの種あんだけどみたいな感じになって、それでえみたいな、お前やーみたいな感じだったらめっちゃ怒られた。あ、ごめんごめんって。めっちゃ面白い、スイカの種飛ばすこととかある。ナンバーワンさん、たい焼きありがとう。でその男の子と、あの、そう、あのなんか、はいはいどうぞって、あの、はいどうぞってプリント、配られたプリント渡したら、ピッと取る、パッと取られたから、ピシッってなってさ、血がポワッ、最悪。懐かしい思い出ですね。でも私が悪いところもあるんやと思うけど、ご褒美やないかい、私の種はご褒美。面白い、めっちゃ面白いじゃん。エディオン、デオデオだったら怒るの。エディオくんだったんですよ、エディオくん、リコシの口からの種だぞ。みんなからに、結局みんなからにはご褒美か。確かに青春ですね、今思えば。浦部さん、たい焼きありがとう、ありがとう。でもいつか、いや、私全然同窓会とか参加してないからさ、もし同窓会があったらさ、あの時こんなことがあったねって、私は喋りかけに行こう。うん。めっちゃ面白いじゃん。種持って帰って植えるまである、リコチのスイカって。来年そのスイカを食べるまでがその流れですか。やっぱ僕で100万いけそうが種って言われてる。確かに、多分だけど、私は、自分のこと可愛いと思ってはなかったけど、なんでモテないんだろうって思ってたんだよ。こういうところやね。うるさい女の子だったからモテなかったんだよ。でもなんか転校生には、私、一番その小学校の頃のなんかドキッとしたエピソードならあって、トモさんハートありがとう、浦部さんたい焼きありがとう、橋本ちゃん結婚してありがとう。結婚ちょっと考えとくね。え、なんかドキッとしたエピソードがあって、私全然同級生には好かれたことないし、同級生でなんか好きって言われたことなかったから、あ、私ってなんでモテないんだろうなって悲しんでたんだよ、小学校の頃ね。でそしたらなんか転校生の子と同じクラスになって、え、絶対クラス違ったらさ、あんまりさ分からんやん。まあでも、でそれで同じクラスになったから、そしたら「何々は工藤のこと好きなの？」みたいな感じに聞こえたから、「え、私のこと好きなんだ」。そう、でも結局その男の子にはなんか、私はなんか一方的になんかひどいこと、なんかよく分からんけど、ひどいことされたわけじゃない、謝れって言って謝らしたかなんかで、多分そっから全然、多分なんか私のこと嫌いになったと思う。浦部さん、いいね、ありがとう。
そう、そんなこと言われたから、え、嬉しいって私はずっと、もうその、あ、私のこと好きなんだってちょっと喜んでたけど、私がちょっと本性を出してしまったから、うん、多分もうそれ以上、それっきりでしたね。頑張れ頑張れ凶暴だった。うん、あとは他のクラスのなんかそれこそまた転校生で私のこと全然知らないような男の子がなんか私のこと好きだったけど、その子になんか意地悪だって言ったからなんかそれでめっちゃ多分一気に嫌われたそれが私の小学校のエピソード、小学校のそういう恋沙汰エピソード。浦部さん似合う、ありがとう。似合う似合う、あれこれ読んだっけ。いや読んでないよ、似合う。そう、でも私は転校生からも多分モテてたよ、絶対大だよ、ごめんね、謝れ種ピッピッ。ああ小学生レベルでしょ。うん、なんで、え、でもそう、私はもうほんとそれがあって、あ、よかったってなった。私とでも誰からも好きって言われたことなかったから嬉しかった。 BKB さんレインボースターありがとう。 BKB さんマイクありがとう、面白いそう、第一印象は多分いいんだよ、喋ってなかったらね喋ったら多分出てくるんだよ。私小学生の声ってそんなもんなんだ。まあそんなもんだよね、きっと。うん、もう出そう、本性がやばい、本性は暴かれた時はやばい。そう、ちょっとうん、種飛ばしたのは良くなかったね。あれは中学生だよ、あれは中学生。あ、でもそっか、でもその男の子とずっと仲悪かった。私3年間その子と同じか同じクラスでずっとで、それで、ね、中学生の頃ね、もう中1の頃に喧嘩してスイカ飛ばしたりしたからで、それで、ね、ずっと喧嘩してたよ、冷戦状態。うん、アイルトン佐藤さんラブありがとう。BKB さんマイクありがとう。めっちゃ面白い。あ、アフタートーク待ちなんだね今。研究生ちゃん偉いね、お疲れ様じゃん。そう、うん、カエル化現象あるのかな。え、男の人ってカエル化現象あるんですか。サエル化現象って何。エディオくん、私知らないと、私のこと知らないと思うよ。うん、確かに。確かに、ちょっとなんかなんだかんだおもろいわ覚えてる。私多分、私小学校中学校の頃の友達一人もいないから、そう、一人もいないから LINE とか連絡先とか知らないし、わかんないから、そう、もう知らないけど、高校の時は何人いる、何人か同じクラスの友達、高校、え、そう、私そんななんかこの子って言った友達いなかった。いろんな人をとなんかみんなと仲いいみたいな感じ。おお、なんかさ、蛙化現象でよくこの辺にエニオのシャツ着てたら、その人や、みんなヤッホーこんばんは。え、蛙化現象でよく見るやつはなんか恋人がフードコートでなんかこのお盆を持ちながらキョロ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 こうやって見てると気持ち悪くなるみたいな、好きじゃなくなるみたいな、と思った。どうしようと思って、私もしこうやってさ持っててなんか「んどこ?」みたいな感じさ見てたらさ嫌われちゃうのかなと思ったらさ、めっちゃ恥ずかしいんだけど、めっちゃ悲しいじゃんそんなん
めっちゃ面白い。そんなもんなんですか。でも成人式も参加してないからさ、リコ氏のいいところは可愛くて賢くて話が楽しい。嬉しい、褒め上手。うん、JK に見える。花丸うどんでも全然キョロキョロするよ。 BKB さんのハートありがとう。でそれで花丸キョロキョロ、花丸キョロキョロキョロ、花丸キョロキョロしてうどんこぼれちゃいそうになるでしょ普通に。ああみたいな。フードコートで、うんごめんけどって、なんかごめんけどフードコートで私のこと探してる姿がちょっと好きじゃなかったからごめんねみたいな感じでさ、面白いんだけど。うん、ウケるんやけど、うん、どんな感じなんだろうね私が。ぺちゃんがもしキョロキョロしてたらこっちだよみたいな、かわいいなってなる。なんか私のこと探してたの、かわいいってなっちゃう。そんな、そんなめっちゃかわいいってなっちゃうくない？どうなんだろう。あ、そういうこと6年くらいしたの、6年かな。そりゃもう運命やないか。そらはさん、あ、同い年じゃないか。ウケる。うん、うん、ほんとどうしよう。私とかさ、私どこみたいな、どこみたいな感じで、ねえリコちゃんみたいな、リコちゃんみたいな、リコみたいな、リコちゃんみたいな、どっちか知らないけどさ、もうちょっと俺のことを探してる姿が全然なんかちょっと気持ち悪かったからごめんけど別れよう。それで食べるうどんさん悲しい、花丸キョロキョロしたら悲しい。違った。可愛いよね。ちょっと引く、どこみたいな、放置して見守る、なんなん。わかんない。どうなん、呼び捨て、何私のこと呼び捨てで呼んでんだよってなるかもしれん。やばいやつやん、何私のこと呼び捨てで呼んでんだよ。めっちゃ面白い。確かにどうなんだ、めっちゃ面白いんだけど。私でも工藤ってずっと呼ばれてたよ、女の子友達からはリコちゃんとか、リチっていうニックネームだったからリチってずっと呼ばれてた。私リチだったんだよ、自分のことリチって呼んでた頃もあったんだよ、やばいよね。リチはみたいな、リチ今から帰るね、ママにもなんかリチもうちょっとでバスすぐみたいな、そんなうん、キョロキョロしてさ、一瞬でも探さんといけんのよ、ボーンって。はい、ありがとうございます、ボーン、心の目で見んといけん、こうやってボーン。それは怖いでしょ。うん、ウケるんだけど。呼び捨てで帰るかしら、なんかリコって呼ばれたのキモいからごめんね。めっちゃ面白いじゃん。ねえ、鼻からうどんで出んで、リチはからまだそう、メンバーはリコちゃんとか、リコちゃんとか、リコチとか、クドとかとか、そんな感じだけど、今の高校の同級生の子たちはリチって呼んでくれるから、あ、私ってリチだったんだってなる。なんでリコチなのって逆になる。 BKB さんマイクありがとう。リチうどん吹っ飛ぶ、オートフォーカス、そう、サラピさん、うん、クドーって呼ぶ、サラピ、たまにでもユキさんがクドーって呼んでくる。リコチーン。確かに、ほー、リコチーン。藤子さん派が、藤子さん派が 4? 全然投票してない、参加してない人が2人いんの。藤子さん派が4で、
しずかちゃん派1位だ、1人だったよ。これはプライバシーだから言えない。誰が誰に投票したかとか、誰が投票してないかとか。ねえ、既読だけつけて投票しないの？理知的だから理知。うん、藤子さん派、しずかちゃん派は、あーそうなんだって、そう、あー素敵やないかってなる。れいちゃんの呼び方。え、待って、タワの俺、え、急にすんって待って、タワの俺思い出した。え、ほうさんいる？ほうさんさっきいたくない？あ、出遅れたみたいな。うっぽさんは最近なんかミラボーいっぱい投げてたんだよ。浦部さん、たい焼きありがとう。めいちゃーん。ゆうやさんは、きーさんは、ちゃおさんは、ん、たっきゅんいるよね。たっきゅん、ちーちゃんちーれれれれかけない、チュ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 、君のサイリウム。あたし推しの子見始めたからちょっと今染まってんの。ニニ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 ニカギニャン。あ、たっけ、あ、あ、ほうさんだ。ほうさん、ちょっと待ってて待て犬みたいな感じ、待っててって、ちょっとごめんね。浦部さん、たい焼きありがとう。ほうさん待ってて、たっきゅんいる。ではたっきゅんにタワーのお礼をしたいと思います。たっきゅん、まんじまんじ、え兵庫公演ありがとう。面白かった。喉大丈夫？ありがとう。8月5日にね、いただいた。ちょっと間違えちゃった。しかもこれも間違えちゃった。なんて書こうとしたんだろう、私。あ、4って書こう、4月って書こうとしたんだ、間違えちゃった。ワン、えらい。リゴチありがとう。もうみんなでなんかうえーってしてた。6席目でよかったね席6列目でよかったね5列までだったのにね。実はサインは B、 いつかフルでお願い。え、そんな今から振り入れですか？間違えたの、かわいい。これやばいよねこれ何これ。ありがとう、嬉しいね。でも結構さ、5列目詐欺されてて6列にされてた人多くない？多かったよね。まあそんなもんさ、人生谷あり山あり、チコチコ。そう、ありがとう。あ、そうなの、推しの子。私もちょっと楽しみ、本当に楽しかった、ありがとうありがとう、たっきゅん、だっきゅん。続きまして、ほうさん、ほうさーん、ほうさん、ワン、ワンちゃん、ほうさん、ほうさん、ほう。山あり谷あり峰よし、あみちゃん、かわいい。アリサさん好き。ほうさん、今日は、キヨコの山の日なの？食べなきゃ。じゃん、かき氷姫ランキング20位、ほうさん、ありがとう。1万200ポイントありがとね。いつもカッコが面白いけど意外と調べるのが大変なのだ、なのね、なのだいつもありがとう。いつも私がクスクスってなるようなカッコの中身を書いてくれて嬉しい。今日はキノコの山の日、なんで1月11日 8を逆にして1を指すってこと？8をなんかちょっとこう8の字にして1にしたらキノコの山ってこと？なんの？今日はいーの日やない、やすこさんの日やない。はむらしはっしーさん、ありがとう。マイク、アイルトン佐藤さん、ラブラブありがとう。病の日、あー本当だ。俺そうだよ、ありがとね、ほうさん。俺書いたんだよ、みゃみゃみゃ、ありがとう、ありがほ。
字が綺麗、嬉しい。もうママありがとうって感じ。ありがとう。あ、山の日だからか今日が。そういうことね。俺できた。キノコの、あ、そういうことね。今日はスクショ、よかった、ありがとうね。ありがとう。山の日、そういうことね。私今日は普通に平日かと思ってたけど、実は山の日だったんだ。山の日。ベロ噛み切ろうとすな。でもさ、ベロって噛み切れなくない？え、なんかさ、人の体とかさ、どんぐらい歯さ力込めたらちぎれるんだろうって私ずっと考えるんだよね。どうやったら歯かっけ食べ、なんか肉を引きちぎれるんだろうってずっと考えた。蜂がクラッカーで2つ横に並べると11になるし。蜂がクラッカー、全然わかんないや。全然わかんないや。何ら声出た、何ら声だったね、呼吸、え、だよね、うんって。そしたら下がうんってなってさ、そう、それでなんか 自害ができるみたいな。だからもしこうやって目も明確されて、なんか口の中もなんか身動き的な、そしたら無理か。でもなんかこうやってさ、もう縛る、監禁されてもさ無理ってなった時はもうそれするしかないのか。いつもいつもそう思って、うん、ってなって。思わなくていいじゃん、絶対ない。どうしよう、あったらどうしよう、怖くなってきた。みんな私のこと守って。 BI だっけ、なんだっけ、 SP か、何 BI って。ハセピーさん、ハセピーさんありがとう、たい焼き。うん、SP になって、え、人に噛まれた傷が一番重症になりやすいの？何それ、初めて知った。面白い。噛んでいいんですか？変えて引きちぎったら、え、重症になるん、なんでなんで。変なホラー映画の見過ぎで、もう考えないようにするの？マッサージ機に行ってくれるの？一緒に監禁されるから安心して、よかった。じゃあいっぱい話弾むやん。あー、人に言われた心の傷が痛い、一番重症じゃ。ほんとだね、一生残んないもん。あ、一生残るもん、その傷は。うわ、めっちゃ面白い。口の中っていろんなばい菌たくさんだから見たい。見る？確かに、どんな、何なのあるんだろうね。え、でも朝のなんか口の中、なんか朝一番の口の中ってめっちゃうんちぐらい汚く、なんかうんちらしいよね。ごめんなさい、アイドルです。ちょっと、うん、はい、収めるよ。寝起きの口ってやばいんだってね。でもだから私それ知ってから絶対寝起きの唾液は飲み込まないようにしてる、うがいしてる。怖い。うん、この反応。プチュプチュ。うん。うちらしいよ。テイク2しよう、テイク2。え、みんな知ってた？朝起きた時一番の、あの口の中ってすごいばい菌が1億個 ?10 億個ぐらいは入ってるらしいよ。そう。お食事中でした。健康だと問題ない。つばつけときゃ治るみたいな。確かに治らんやろ。私いびきね、多分書かないけど歯ぎしりはすごいって言われる。今日も家族みんなに朝方のい
歯ぎしりがすごい。やり直しても遅かった。おもろい。お一人様天国見たんだ。鼻詰まってる今。うん、鼻なんか詰まってる。え、ポケモンスリープしてた。3日でやめた。なんか端末が熱くなってて、あーもうこれかわいそうと思って充電器さしてたけど、あ、これかわいそうって思ってやめた。そう、え、かわいいんだけど、コーギー。おりこち様天国。歯ぎしりして、でも寝言はね、多分言わないよ。確かに唾液って殺菌力高いらしいね。おー、すごい。だからゆりこちゃんもいろいろ苦労してるんだな。でもさ、普段さ歯ぎしり鳴らせないからすごいよね。お勉強します。お一人様天国は最初なんかみんななんかなんだこの曲みたいに言われてたけど、え、全然いい歌やんって、私はいいやんってなったよ。大気なんで、リコイチだよ。歯すり減るって、それは言われてない。マウスピース作ったけど結局つけてない。なんか歯が痛くなるの、それしたら顎みたいな。歯すり減ったらどうしよう。私いっぱい咀嚼したいのに、うん、でも朝方とか私歯ぎしり、自分の歯ぎしりで目覚めたりたまにする。そしたらおーおーってちょっと歯ぎしりして起きるみたいな。私もお一人様天国めっちゃ好きよ。曲調とかさ MV とかも最高じゃん。うん、クサクサになってるのかな。1年ぐらいしてない、もう。スルメ曲？そうなんや、うん、ストレスなのかな。甲子園すごい、9回裏もうやん、もう決まるやん。草食動物、確かに草食動物。歯が平らなの。今日のチーク良くないです皆さん。なんかほっぺツヤツヤして見えるけど何も言ってないよねえ。私のストレスは今なんだろう、特にないよ。ストレス、ストレス感じてない。でも睡眠ちょっと寝つけないぐらい。でも、ね、今日はねいっぱい寝れた。ちょっとよくない。ママのチークね。お一人様天国はさ歌詞にちょっとインパクトあるけどめっちゃいい曲調。ダンスとか意識しなかった。女優ライト？ママのチークは私と使ってるのと一緒だったよ。あれ今気づいて、あ、ちょっと知らずらしいです。一人で、でも一人で確かに、私一人で、私実家に帰って思ったんですよ、家族と喋ってて。あ、私って
んみたいな。私は喋るの苦手って思ってたんだよ。あ、貴族の皆さん、私喋るの苦手かもって思ってたんですけど、実家に帰ってめっちゃ喋ってて、私喋るの好きやんって。そう、なんか喋るの下手くそだからあんまり喋らない、喋るの嫌いよって思ってた。あ、どうです。あ、いいじゃん。あ、逆に今日のテンションが高いか。お、いいじゃん。なんでよ。浦部さん、たい焼きありがとう。ズーデさん、たい焼きありがとう。浦部さん、マイクもありがとう。ボヤッキーさんもたい焼きありがとう。どう、私が喋るの苦手かな。でも確かに、私お酒飲んだよ。わっ、アフタートークのアッピーだ、バイバイ。え、あー、投げ逃げされて。バリーさんもさ、めっちゃ可愛いタワーさ、投げ逃げしたしさ。うわ、浦部さんもなんか投げ逃げした。ちょっと記録やば。投げ逃げやば、投げ逃げされた。おしゃべり好きだっていうことが判明した。みんなといたら、うわ、投げ逃げは犯罪です。投げ逃げは犯罪です。やば、タワー投げ逃げするってなんなん、どういう規則なん。あ、はい、タワー、はい、バイバイってことでしょ。私ね、私好きな、私なんとビールが飲めるようになりました。みんな、あ、話すとき気づいてた。ほんと、ハンカチ落としって、確かにハンカチ落とし、うん、気づいてた。私はなんとビールが飲めるようになりました。大人、良いわ。ビールさ、私なんかさ、ペロって舐めたとき、苦いって思ってたからさ、もう飲めないって思ってたの。でも今、今日じゃない、今日は飲んでない。朝から飲んでるやん。昨日夜ご飯に、そう、成田のしんの耳いいね、ありがとう、ありがとう。そう、飲んでみたのよ。なんかみんなが飲んでるから飲をもらって、ピーって、全然苦くないと思って、なんなら、ごくごくいけるみたいな。ごくごくは、でもごくごくはいけなかったけど、まだ分かんなくて。でも泡とかなんかあれって感じだった。一個ブラボー、ありがとう。一個ブラボーない。ありがとう。今日は飲んでない、嘘、酔っ払ってないよ。でも朝めっちゃむくんでたから、あーって。そう、朝日、朝日スーパードライ、朝日スーパードライ、あーって、美味しい、飲める、炭酸、なんかすっきりしてるって思った。炭酸水みたいだった。16じゃないよ、21だよ。仕事の後のビールがいいんだ。まあできないけど、んー、ごく、んー、ちょっとちみゃちまぐらい、飲んで、あ、美味しい。でもあ、可愛い、あかりんさんの酔い方、ほろ酔いよ、あかりんさん。でも私はもう私結構強いかもしれない。てか、まあ普通に強い家系だから、強いですね。クラフトビールとか飲んでみたい。あ、ファジーネーブル、ファジーネーブルの匂いで私どこかへ行けそうよね。ナンバーワーさん、ラブラブラブ、ありがとう。あー、ごくごく、喉越しがいいんだ。でもなんかすっきり感とか好き。まあ、確かにカニは、お、日本酒で言ったよ。日本酒はね、なんだっけ、ザンギだ、ガンギ、
元気、山口県の日本酒元気、獺祭も飲んだ。どっちかって言ったら獺祭が好きだった。私は残儀はあれやん、残儀はあれやん、うん。唐揚げか。そう、日本酒はあとはなんか辛口のやつとかも飲んで、私は割とでも甘口と辛口どっちも好きだった。辛口も すごいすっきりして美味しかった。そう、でも辛口が好きかな私、だから辛口派って言われた。ママとパパは甘口、甘めのおしょうゆ、お醤油じゃない甘めのなんか日本酒が好きって言ってたけど、私とかお兄ちゃんは辛口が好き。獺祭読めるよ、もう獺祭とかさ、もう読める中の読めるだよ。獺祭も好き、獺祭好き。残儀は唐揚げか、残儀にビールか。ワイン、私まだワインは分かんない。なんかなっちゃんが飲んでたやつをピッて飲んでみたら、すごい渋い、渋いと思ったの。ねえひどい、野良犬に犬酔って起きる、どんな感じなの、かわいそうじゃん。全部言う、バタービール、え、辛口好きってさ、どんな感じなの私、え、どん、みんなはどっちが好き、甘口のお酒か辛口のお酒。超辛口、ちなみに超辛口が好きでした。ウケる、飲める年齢だよ私、21歳だった。カゲトラっていうお酒の超辛口は美味しかった。ハイボール飲んでウィーはしないね、ウィーしないね。あ、酸化防止剤がまずいんだ。辛口すっきりだよね、辛口、甘口、おー甘口。日本酒があんまり好きじゃない、あ、好きじゃないサンバか。もっと若いかと思った、実はもう21歳なんだよ。この世のちょっとしたことは私知ってるよ。鷹の目がいいんだ。わあ、コーラハイとか飲んでみたいもん。レモンサワーも飲んでみたい。まだそこら辺はあんまり飲まないかな、お家で、あの実家では。そう、割とビールとかハイボール飲めるのかな、わかんない。最初飲んだ時は全然飲めなかったけど、なんか鼻に影があるように見える。もうちょっとジントニックわかんない、鼻テカって見える、てかテカってるよ。カシオレとか飲んでみたい。でも私そんなおしゃれなところ行ったことない。あ、行ったことあるけど、そんな、あ、でも果実酒が好きなんだねってなったわ。そういえば話、会話で兄とのどんなの飲むの、うん、梅酒のさ、プシュパシュパスパスパサパサパスパークリング、全然違う、シュワシュワスパークリングのやつとかって言った。あとはなんか梨のやつとかって言った。そうなんだ、私果実酒が好きみたいよ。お、確かに。でもスルメとかでまだ食べたことない。ハイボールいけそう。え、じゃあちょっとハイボール、しかもハイボールってあんまり太らないっていう。あ、カルーアミルク飲んだことある。甘くて美味しかった。カシオレ飲みながら参戦って何事？カクテル、甘いお酒を勧めてくるやつは良くないって。その隣で私生行くわ。パー、何これ、パー、何これ。酔わなかった、酔っても何にもならない。でもそんなに飲んでないからか、わかんない。酔ったらどうなるのか知らない私、まだまだ酔ったことないからわかんない。
つまみが太るのか。じゃあキュウリぐらいで食べてたら太らんね。キュウリとかキャベツとかで、ね、レッドブルウォッカ甘いのも好き。おしゃれなバーは行ったことないけど、なんかソファーの上でなんか飲む、ちょっとおしゃれな、ちょっとでもお高いところだった。そこはご飯が美味しかった。なんかあれローストビーフ美味しかった。あれとかパエリアとかそういうの食べて、すっごい高級だった。そこはすっごい高級だったよ。確かにペペペペペペさん、ブランデーコーヒーどんなのなの。うん、スイカの種人にぶつけてた推しの子もそうだよ。飲めるようになった。私の酔っちゃった。やだー、そんなこと言う人ない、言う人いない。ちょっと待って、あ、なんか横からもいい。物語が超気になるんですけど、23度は寒いぞ。みんなーローストポーク食べてみたい。あ、ポケモン始まった。アニポケポケポケ。コーヒーリキュールって美味しいの？大人の味がしそう。苦いの？どっちなの？深夜枠したい。え、大人になったから24時間配信した。あ、ちなみにママのチーク、クリニックのちょっとちっちゃいやつだから持ち運び便利。こんなやつ、パンジーポップ、ずっと欲しかった色、私が気になってた色、ママが買ってた。成田のおしん、ありがとう。マイク、なんかここら辺の赤みが気になって、このライトに照らされて、ライトに照らされるとちょっとさ、こうやって偉くない？お直ししようって思う。違うのでは？このファンデーション塗っただけでちょっと鼻の横の周りの赤みとかが抑えられて、皮脂とかも混じってなりんなのでは？お直し。やっぱ光を浴びるとちょっと意識が高くなるんだね。アイドルだ。いいのでは？パウダー後で貼って。なーり楽しい。マイクありがとう。あ、ちょっと、なんかちょっと。あ、でも。サンソンさん、マイク。ハゲカパパちゃん。たい焼きちゃん。サンソンさん、ハート。ナンバーワンさん、マイク。あ、じ、アイス。一個、マイク。ボヤッキーさん、たい焼き。一個、たい焼き。ハゲカパパちゃん、たい焼き。PKB さん、マイク。はしもちゃん、たい焼き。はしもちゃん、かわいいもありがとう。もう私今日はリコチママ、リコチママメイクよ。ひみりんさん、確かに誰が強いんだろうね。ほのたんさんのイメージしか。メイク直しをします。え、そうだよ。もうさこひめかが可愛いしさ、もう顔面も可愛いしさ、すっごいあのダンスさ、すごい洗練されててさ、すごいと思った。あの子はやっぱりね、センターで踊ってるのが似合うわ。誰？私誰今の発言。
センターが似合うわ。天才的なアイドル様。V3 シリーズ私も使ってる。 Are you going out? Going out tonight? No. Just for Stay I wanna stay beautiful anytimeカナダレ公園さ、いやー姫香はダンスも歌もヘタレのセリフとかいっぱいの水のソロとかすごいなんか上手になってて、すごいよかったし、私さこのあとさ普通に風呂入ってね、でもまあまだずっと配信するし私今夜もう洗練されててすごいいい子やって素晴らしいやんって思った。そう私も頑張ろうセリフって思った、私も頑張ろうって思える。今日何食べた？みんなのみんなどこ行くの？それは内緒だって光当てたらなんかさ全然もうなんか鼻とかテカテカでは全然漏れなかったからいいね。やっぱり光を当てて配信すること大切だね。ほらこうやってやったら私のパフォーマンス好き？ベタ褒めじゃん私。めっちゃノーズシャドウ濃い人になったけど光当たるとこんぐらいがちょうどいいってこと？ピーマン食べたらスーパーマン、ピーマン大好き。はいはい、あの子は特別です。嘘、ベタモンじゃないの。セトチャレ見て、東京の方か。私の影武者が私の配信する影武者にママ私のママが影武者になって私の代わりに配信するの。いいやん。チークはこのままでいい？見てこれ塗りたい。あ、これはママの手作りのブレスレット、パワーストーンだよ全部。この紫のチークがずっと欲しくってかわいい。鼻と顎にも塗ったらどう？ハゲカパパちゃん、マイクありがとう。ほのたんさんと飲んでみたい。ママどう？ママとそっくり。え、ママと似てるよ。でも家族みんなママにそっくり。パパにも似てるかも、首が短いとか。大人の感じする？これは紫色。ねえ、いい感じ。これちょっとずっと気になってて、でも私の肌の色には似合わないかなと思ってたんだよ。でも割とさちょっと馴染んでるくない？塗り方。パパの遺伝子は首が短いところですね。ほら首が短い。パパなんてもうこんなん、私のパパこんなんだよ、埋もれてるの。エゴちゃんは頑張っとるね。私のパパの真似、うん、受け継いじゃったの。あー金髪にする？ボブにしたら似合う。ボブ、これもママか
ちょっともらったんだよね。リップリップバームももらったけど、なんか試供品みたいな、ちょっとサイズちっちゃい。ああおーバーニラ、バーニラのに香りがする。え、なんかさ、いよはまだ16だからって感じせん？聖子ちゃんとかなんかそんな感じせん？あ、まつげ上げすぎ？上げたらこうなっちゃったんだよ。ウケる。1時間ボブが似合うと伝えたい。こんぐらい似合いそうじゃない？リコはもう21だから。なんでバニラバニラって言っちゃいけないの？道あれ走ってるからさ、よく一緒に歌う。パパはこんなんよ。リコちゃん、ボブ好き？僕じいさんハートありがとう。こんぐらいよりかこんぐらいの方が似合うくない？ちょっと。あ、そうなの。私爪昨日さマニキュア塗ったよ、みんなと一緒に。昨日だっけ？僕じいさんバラありがとう。え、そう考えたら私めっちゃ今美意識高くない？こうやって配信の、この毛さどっちなん？配信、え、私今めっちゃ美意識高くない？爪、でも私爪は絶対に私マニキュア塗るべきだって思った。え、可愛い女の子じゃん私今日。清楚だった？嬉しい。短い方が似合う？え、こんぐらいにしたいな。わあ、なんかもう箱入り娘感半端ないよ。可愛い服がこれだと似合いすぎて、似合うだけで、今持ってる服には絶対この髪型似合わんよ。ガチ恋になっちゃう。今でもガチ恋なのね。こんぐらいに。キノコ、キノコ、キノコはさ違くない？マジキノコじゃんね。確かに昔のサラちゃんってこんな感じだよね。だったよね。こんぐらい。橋本ちゃんかわいい、ありがとう。いいねもありがとう。でもさ今すごい髪の毛傷んでるからさ、全部切ってリセットしたい。ガチ声めっちゃ増えそう。ウケる。全力清掃になったらこんぐらいの長さ、こんぐらいの長さだったら多分耳かきよりこっちの方が多分ガチ声のまガチ声、ガチ声だよね多分こんぐらいので。耳かきしなかったらもうガチ声だよね。嘘、篠七瀬さんの妹感出てる。そんなのおど褒め言葉やん。ほらこんぐらい良くない？乾くよね。コンコン供養するしかないな。肩ぐらいで切りたい。鎖骨
これで、あ、片耳かけ。もうホイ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 や。葵さんハートありがとう。カプレさんハートありがとう。サンソンさんハートありがとう。清楚感やばい。ほんとドキドキしてる。ドキドキしちゃった。進む。惚れ、まだでも惚れてないの。私のことまだ惚れてないの。このビジュで好きな食べ物フルーツにしたら最強。みんなそういう人が好きなの。そういう、そんな女の子が好きなの。この感じで、私はネギトロが好きです。バリーさんだ。タワー投げ逃げした。ねえ、まだお礼かけてないから待っててもいい。え、今書こうかな。めっちゃ可愛いタワーありがとう。待ってて。マリーさん、イエーイ、ありがとう。え、このリップいい感じ。この試供品サイズのエスティローダー。ママエスティローダーが好きなんだって。キミさん、レインボースターありがとう。私が離席中にタワーめっちゃ可愛いって投げた。みんなに全力で歯茎見せる。私の歯茎健康的じゃない？どういうこと？歯茎サービス。橋本ちゃんいいね、ありがとう。のぞじまやぐらさん、だるまありがとう。みゃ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 。中にさ、ペンがある。そう、私ペン持ち歩いちゃう。計さ、いつでもどこでもメモが取れるよ。どこにメモ書くんかしら。浦部さんもいるやん。ほら、浦部さんもおるやん。バリーさん、ミラボありがとう。ハキカッパッパちゃん、たい焼き、オリちゃん、マイク、フォーユーさん、浦部さん、たい焼き、のとじまヘグラさん、マイク、橋もいちゃん、いいね。